この町は、チンギスハンによってボッコボコに破壊されました。ボッコボコです。何にも残ってません。生き物全部殺されました。で、まあ、その後一時復活したんですが、再び、廃墟になり、今は誰も暮らしていません。ちなみにこれは、廃墟に復活した廃墟の13世紀から14世紀。うわー、すんだーらしい。8月18日、ここはカザフスタン、南部のチムケントという町から車で大体2時間30分くらい来たところ、オートラルと呼ばれるところです。覚えてますか？オートラル事件。2218年、チンギスハンが、ワラサムシャー朝と交友好関係を結ぶために450人の使節団を派遣して、なんですが、ここの市長に虐殺されてしまいます。2人を除いて。でそれの報復として、翌1219年チンギスハンの一団がここを攻めることになります。この町は今はこんな感じの廃墟です。当時はこれの10倍以上ある大きな町でしたが、ボコボコに破壊されて、人、家畜、生き物すべてが殺された、殺戮された大虐殺の場所です。おそらく全部合わせて10万、50万、100万と言われていて、まあ、その辺を掘ると今のところが出てくると言われているところです。今ちなみにここは、広場ですね。中に井戸がある、これ井戸です。おそらく集会場の跡で、こんな感じでいっぱいあります。風が強い、周り何もないですね。で結局ここを、破壊した後、まあ、これを、まあ、保護したっていうね、ホラズム社長は、翌1920年に攻められることになります。当時、ホラズム社長の首都はサマルカンドでした。でそのサマルカンドは、またチンギスハンによって破壊されることになります。11から12世紀ってことは、この遺跡の後はチンギスハンに破壊される以前の遺跡になります。そうするとこれが一応プレジデンタルエリアって書いてあるので、偉い人の建物、これ全部深いところなので、これ多分埋まってたんだと思うんですよ。で、掘り起こしてこうなったと思う。つまり、破壊された後、ここは埋め尽くされたっていうことでしょう。ことは、確かにここね、いっぱいあるね。あるね。あるね。この骨がいつの骨かちょっとわかりませんが、まあ、骨だらけ。てか、骨しかねえんじゃない？これ。骨だらけだな、これ。いや、マジだ。これは、下に骨が、それは最近の動物の殺された骨でもなさそう。すげえ。やるな、チンギスハン。ここにも骨だ。ここにも骨だ。1000年前も同じような青い空だったんでしょう。季節は分かりません。ただ殺戮が行われた日、そしてその時の人々、逃げ惑う、殺戮する、なんか交錯する感じ。ここには人々がいっぱいいて、チンギスハンの軍団が馬に乗ってきてという感じなんだ。